俺はあつし。ある会社の営業部で働いている36歳だ。家庭の事情で俺は中学を卒業後、この会社に入社。俺の会社は実力主義だったこともあり、今まで熱心に仕事を取り組み、その成果を認められ、現在では課長職を任されることになった。充実した毎日を送っていたのだが、そんな日々がある時突然崩れ去ることに。その原因は最近中途採用で入社してきた社員の内田にあった。彼は自分が慶応大学を卒業したということを周囲がドン引きするほど鼻にかけていて、学歴だけで人を見下してくるとんでもない非常識人間だったのだ。社員は入社したその日に高学歴の自分が入社したからにはこの会社は安泰だと言いながら高笑いしていた。まだ何も仕事を教えていないのに、その自信は一体どこから来るんだと俺は苦笑い。それでも俺はどんな相手であっても部下として入社した限りしっかり指導しようと心に決めていた。ところが社員は俺が中卒であることをどこからか聞きつけてしまったようで。それからというもの、彼は俺を低学歴の土底辺だと馬鹿にして、どんなに指導をしても聞く耳を持ってくれないのだ。それどころか、ついに社員は常識をはるかに超えた想像を絶する騒動を引き起こしてきた。そして不幸にも俺はその大事件に巻き込まれてしまうのだった。例の高学歴社員が入社してから1週間が経とうとした頃、相変わらず社員は俺のことを見下した態度だ。仮にも上司である俺のことはお前呼ばわり。何かにつけて中卒は会社のゴミだとまで言って罵ってくる。入社したばかりなのに俺に対して暴言ばかりの社員に俺は面食らってしまう。お前みたいな無能がどうして課長になれたんだ？もしかして人事部にコネでもいるんじゃないのか？社員の失礼な憶測に俺は呆れながらそんなわけがないと伝える。この役職に就けたのは低学歴ながらも自分自身が必死に仕事をこなして認められてきたからだ。うちの会社は学歴だけで判断するようなことはしないとはっきり断言した。すると社員はニヤニヤ笑いながら衝撃的な発言をしてくる。へえ、まあそういう俺はコネ入社なんだけどな。予想していなかった言葉に俺はとあっけに取られてしまった。本当なのかと聞くと、なぜか彼は自信満々に人事部に知り合いがいて、この会社に入社できるよう頼み込んだというのだ。確かに、うちの会社の入社試験はかなり厳しいと有名で、その試験を通過できた社員たちは優秀な人材ばかりだ。知っての通り、俺は慶応卒だろ。だから入社試験も余裕だと思っていたんだけど、確実に入社できるよう頼んでおいたんだよ。コネ入社だということを悪びれる様子もなくしれっと言いながら、社員はゲラゲラ笑っている。そんな話をペラペラと人に話してもいいのか咎めるが、入社してしまえばこっちのもんだろうと開き直っているのだ。そんな彼に俺はそうなんだと歯切れの悪い反応をするしかなかった。明日はお前と外回りだったよな。そこで俺の凄さを思い知らせてやるからよ。そう言ってやたらと張り切っている社員に俺は心配になるのだった。そして翌日、今日は俺と社員の二人で外回りをする日。彼の態度には多少不安はあるものの、他の新入社員と同様、これから営業部として取引先とのやり取りを見て学び、取引担当者にも顔を覚えてもらわなければならない。俺は事前に社員に必要事項を説明し、うちの会社の看板を背負った社員という自覚を持ち、取引先に失礼のないようにと何度も念を押す。わかったって言ってんだろ。お前、同じことを何度も説明していい加減うざいわ。それより早く行こうぜ。そう言ってせかされ、俺たち二人は取引先へ向かった。そして数時間後、取引先に到着。今日は俺が担当している現在進行中の商談について打ち合わせをする予定だ。
受付で挨拶する俺の後ろにいた社員はいきなり身を乗り出すと、なんと受付の女性に連絡先を聞き始めたのだ。ねえねえ、君めっちゃ可愛いね。俺は内田って言うんだけど、今日仕事終わったら飲みに行かない？突然のことで戸惑っている受付の女性にも、慌てて制止する俺にも構わず、彼はさらに続けた。俺って、慶応卒なんだよね。俺みたいな高学歴なエリート社員、なかなか出会えないぜ。ちなみに、この冴えないおっさんは中卒ね。取引先で非常識な態度を繰り広げる社員に、俺はこいつと同じ会社だということが恥ずかしくて、顔から火が出そうだった。どんなにやめろと制止しても、社員は下品に笑うばかりで、一向に聞く耳を持ってくれない。そうこうしているうちに担当者がやってきた。俺は未だに受付の女性に絡んでいる社員を引きずって案内された応接室へ向かう。ところが、その応接室に向かう間も社員は大暴走。こんな中卒社員を相手にするなんて、ここの会社は寛大だな。まあ、高学歴の俺がすぐにこいつより出世して、うちの会社がもっと儲かるようにしてやるけどな。取引先の社員とすれ違うたびに、俺は高学歴で、こいつは中卒だと大声で叫んでいるのだ。まさか、ここまでやばい奴だったとは。俺は、こんな奴を大切な取引先に連れてこなければならなかったことを激しく後悔した。さすがにこれ以上好き勝手されると、取引先に迷惑がかかりすぎて、信用をなくしてしまうと思った俺は、うちだ、いい加減にしろと本気で怒鳴りつけた。すると彼は、俺を面白くなさそうに睨みつけると、信じられない行動に。なんと、俺に向かってグーパンを繰り出してきたのだ。とっさに避けるが、不運なことに俺の右目に当たってしまった。しかも、衝撃でバランスを崩して倒れ込んでしまった。さすがにもうこんな状態では、もはや打ち合わせどころの話ではない。取引担当者も目を疑う光景にオロオロしながらも俺を心配し、念のため検査をした方がいいとすぐに救急車を呼んでくれ、緊急搬送されることに。そんな状態になってもなお、社員は強気な態度でゲラゲラ笑っている。こいつ、人として終わってる。俺は救急車で運ばれながら、社員に対しての怒りがふつふつと湧いてくる。これ以上調子に乗る前に、あの学歴マウント社員には、きついお仕置きをしてやろうと決意を固めた。絶対に許さない。その日は会社に事情を説明し、そのまま早退扱いとなった。俺はそのまま搬送された病院で検査を受け、幸い入院する必要まではなく直帰することに。上司の指示でしばらく会社を休むことになるのだった。そして数日後、上司の指示通り会社を休んでいた俺に例の社員から突然連絡が。おいおい、ちょっと嫁いただけなのに会社を休むだなんて随分軟弱なんだな。人として最低な行為をしておいて謝るどころか上から目線で自分勝手なことを言ってる社員に俺は呆然としてしまった。だいたい課長は中卒のくせに偉そうなんだよ。高学歴の優秀な俺が辞めたら会社は困るだろ。だから被害届は出すなよ。どうしていきなりあんなことをしてきたのか聞くと、社員はさも当然といった様子で話し出した。そんなの、お前が中卒だからに決まってるだろ。前から思っていたんだけど、お前って低学歴のくせに偉そうだから気に入らなかったんだよ。それに取引先の人たちは、どうせお前が中卒ってことを知らずに契約したに決まってる。だからお前が中卒だってばらして、高学歴の俺に担当者を乗り換えてもらえば、すぐ出世すると考えたってわけ。意味のわからない理論を語っている社員に、俺は大きなため息をつく。まさか、そんなくだらない理由であんなことをしたとは思わなかった。本当はこの間にお前の立場を奪ってやろうと思ってたんだけど、
大したことなかったんだろ。残念だわ。もし被害届なんか出したらどうなるかわかってんだろうな。こんな優秀な部下を失うくらいなら、中卒の俺が多少痛い目を見ても何も問題はないと笑っているのだ。そう言って、調子のいいことを抜かしている社員に、俺は淡々と事実だけを伝えることにした。何言ってるんだ？たった今受理されたよ。え？実は、俺は今警察署にいて、つい先ほど被害届を提出したばかりだったのだ。あの後の診察の結果、倒れた時に足の骨にひびが入っていたことが分かったのだ。右目は問題はなかったものの、運が悪ければ失明の可能性もあったと診察した医師は話していた。そのことを伝えても、社員は、だからといった様子で、まるでピンときていない。本当に信じられないよ。入社してから目に余る行動はあったと思っていたが、ここまで問題行動を取るような人間だったとはな。俺が静かな怒りを含んだ声でそう言うと、まさか本当に提出されたとは思っていなかったようで、明らかに社員の声は慌てている。おいおい、嘘だろ？なんで勝手に出してんだよ。そんなことしたら、俺は連れて行かれるかもしれないんだぞ。もしそうなったら会社が困るんだぞ、と言い張る社員に、俺は冷静に返した。いやいや、ここまでのことをされて、泣き寝入りするわけがないだろう。取引先にもあんなに迷惑をかけて、一体何を考えてるんだ。取引先にも警察が事情を聞きに来たようで、居合わせた担当者の証言と、社内に設置されていた防犯カメラの映像からも、すぐに社員の行動は明らかになった。何してんだよ。俺が会社を追い出されてもいいのかよ。俺は慶応卒なんだぞ。そう言って騒いでいる社員に、俺は吹き出しそうになるのを我慢しながら伝えた。前から思ってたんだけど、いつまで学歴マウントを取ってくれば気が済むんだ？中卒でも大卒でも社会に入ったら関係ないんだ。それに、うちの会社は完全に実力主義。学歴がいいからって仕事がうまくいくとは限らないんだよ。俺は確かに中卒だが、学歴に関係なく努力し、会社での立場を築いてきた。それに比べて、彼の方は学歴をひけらかすだけで、仕事で努力して頑張っていこうとする気配が一切感じられない。俺がそう突っ込むと、社員は気まずそうに口ごもっている。それに、うちの営業部には、お前と同じ大学を卒業してる社員もたくさんいるけど、お前みたいに学歴で偉そうな態度になることもなく、しっかり仕事を学んで、ちゃんと実力を発揮してるぞ。昔の学歴にこだわってばかりで、聞く耳を持たないのはお前だけだ。俺の言葉に社員は他にも同じ大学の卒業生がいたことに衝撃を受けているようで、電話の向こうで黙り込んでいる。そしてしばらく沈黙した後、彼は必死に言い訳を並べてきた。だからって、被害届を出すのはやりすぎだろ。お前が中卒のくせに大卒の俺にいちいち指導してきたのが原因でこんなことになったんだぞ。世間的にも中卒より大卒の方が偉いに決まってるだろ。もうあんなことはしないから取り下げろよな。意味のわからない理論でわめいている社員に俺は呆れながら答えた。悪いけど取り下げるつもりは毛頭ない。それにお前のような歪んだ思考の社員にこれ以上うちの会社で好き勝手な振る舞いをされたら困るんだ。これを機にしっかり今までの行いを猛省してこい。俺がはっきりそう言ったので、さすがに観念すると思ったら、社員は急に何かを思い出したかのように勢いを取り戻した。そうだ。俺には人事部のコネがあるんだ。お前がどんなに被害を訴えても、俺をクビにできるわけがない。そう言うと、開き直って笑い飛ばしている社員に、俺はさらに冷静に真実を伝えてやった。そうそう。お前が言っていた人事部の知り合いだけど、私的に人事権を利用したとして、降格処分の上左遷になるらしいぞ。俺は今回の事件に加えて、社員をコネ入社させた人事がいるようだと上司に報告。それから調査が行われたようで、対象の社員は処罰を受けることに。
ご自慢のコネはもう使い物にならないぞ、と俺が笑いながら伝えてやると、予想外の展開だったようで、社員は大慌てだ。はあ、何余計なこと言ってんだよ。俺がコネ入社だってチクったのか。そう言って怒っている社員に、俺はケラケラ笑いながら、自分がペラペラ話したんだろうと言ってやった。勘弁してくれよ。コネ入社がバレたら、周りから変な目で見られるだろう。そんなことを気にしている場合ではないと思うのだが。何言ってるんだ？お前は会社をクビになるはずだから大丈夫だよ。必要な指導をしただけで、上司にあんな真似をしてくる社員をうちの会社が雇い続けるわけがないだろう。それに事情聴取もされるだろうし。俺の言葉に社員は、そんなとうなだれているようだ。会社をクビになるのはやばいんだよ。就職が決まってからいろいろカードで買って支払いも残ってるし、どうすんだよ。そう言ってわめいている社員に俺はズバリ言い放った。そんなのは俺が知ったことじゃない。お前の行為は犯罪なんだぞ。しっかり反省して、この先会社員になることがあれば、もう学歴で人を見下すのはやめたらどうだ。また会社員になれればだけどな。最後に俺がそう言うと、社員はもうどうにもならないと思ったのか、とうとう泣き出してしまった。泣くくらいなら、最初からこんなことしなければよかったのに。そんな彼を放置して、俺はすがすがしい気持ちで電話を切ってやった。その後、俺が提出した被害届は正式に受理され、社員は取り調べを受けることに。緊急搬送された先での診断書や取引先の防犯カメラの映像から当然ながら社員は逮捕された。初犯だったこともあり、執行猶予付きで出てはこれたようだが、会社の信用を落としたことに加え、前科までついた社員は当然会社はクビに。出てきた後は生活のために自力で再就職先を探したようだが、全く相手にされなかったようだ。その後に何とか見つけたアルバイトでも彼の学歴ばかりで仕事が全くできないことがバレてしまい、すぐにクビになってしまったらしい。そこに俺が容赦なく治療費や慰謝料の請求をしてやったので、借金して支払った後、日雇いの仕事を転々としながら必死に生活しているようだ。泣きべそを書いているらしいが、すべては自分の今までの行いが招いた事態なので仕方がないだろう。俺の方は無事に元気になって仕事に復帰した。迷惑をかけてしまった取引先にお詫びをした時には大変だったね、とねぎらいの言葉をかけてもらい、トラブルもなくいい関係を続けている。とんでもない部下に当たってしまったが、これからも俺は自分に自信を持って実力を発揮していきたいと思っている。俺の行動にいちいち口出すな。部長の親戚でコネ入社の俺には文句言えないだろ。もしもこのまま逆らったらどうなるかわかるよな。俺は動じることもなく、一体どうなるんだと聞き返すと、新入社員は勝ち怒ったような顔で、部長に頼んで俺をクビにしてやるわと言い出したのだ。調子に乗っていられるのもここまでだ。俺がいつまでも耐えているだけだと思ったら大間違い。今までは大学生気分が抜けないのかと多めに見ていたが、何度注意してもこの態度なのであればもう容赦はしない。この非常識な新入社員はこの会社から追い出してやる。俺は淳、ある大手企業の人事部で働いている36歳だ。俺の会社は大手というだけあって、毎年入社希望者が殺到する。その中から入社試験の面接を通してやる気があり、仕事に誠実に取り組める人材を探すのが今の俺の仕事だ。今年も数十人の見込みある新入社員が入社し、人事部にも一人の新入社員を迎えることになった。そして俺が彼の教育担当を任されることになったのだが、その新入社員はなぜ入社できたのか不思議に思うほどやる気も誠実さも全くないどうしようもない人物だったのだ。なんと彼は入社当日から堂々と遅刻し、
その後もまだ数日だというのに遅刻早退は当たり前。どんなに俺が注意をしてもヘラヘラと笑っているばかりで、もはや何の効果もなく、たちが悪いことに逆ギレしてくるのだ。出勤してきた日に至っては仕事を教えていても上の空で明らかに話を聞いていない様子。それなのに俺が少しでも注意をするとパワハラだと大げさに騒ぎ立てる始末だった。一体どうしてこんな奴がこの会社に入社できたんだと疑問だったが、どうやらこの新入社員は厄介なことに人事部長の親戚らしくコネ入社だという噂を耳にした。正直すぐにでもクビにしたいくらいだったが、部長の親戚ということと会社に全く来ないというわけでもなかったため、大きな処罰が与えられることもなく、2週間が経過しようとしていた。俺としては部長の親戚だろうが関係ない。噂を聞いてからもひいきすることなく、俺はしっかり仕事を教えようと新入社員の指導をこなしていた。しかし、そんな俺のことを彼は相当疎ましく思っていたようで、ついに新入社員は誰もが驚きを隠せないようなありえない大暴走を繰り広げてくるのだった。その日、俺はいつもの時間に出社し、仕事のスケジュールを確認しながら始業時間を待っていた。そして、ふと新入社員の席を見ると、まだ出社している様子はない。俺は嫌な予感を感じながらも時計を気にしていると、やはり予想通り始業時間になっても新入社員が出社してくる気配はなかった。もうこれで何度目かもわからない遅刻に、俺は呆れ返りながら彼に電話をかける。しばらくコールした後に、気だるそうな声で新入社員が電話に出た。今どこにいるんだと聞くと、きょとんとしたように家だと答える。俺はめまいがするのを耐えながら、とっくに始業時間は過ぎていると伝え、すぐに出社するよう指示した。何言ってるんすか？今日はもう会社行く気分じゃねえんだよな。どうせ俺が行っても簡単な仕事しかしてないんだし、行かなくてもよくね？昨日遅くまで飲んでたからまだ寝てたかったのに、お前に起こされたせいで気分乗らねえし。いやいや、さすがに仕事を舐めすぎだろう。意味のわからない言い訳を並べる彼に呆れ果てる俺をお構いなしに、新入社員はあっけらかんとした様子でゲラゲラ笑っている。そんな言い訳は通用しないし、何度も伝えているが、仮にも先輩である俺には敬語を使うよう強く言うと、新入社員はイライラした声で言い返してくる。はぁ？敬語って目上の相手に使うんだよな。なんであんたに敬語で話さないといけないんだよ。俺が部長の親戚だって知らねえの。俺の方が立場は上だから。新入社員はそう言って強気な態度で偉そうにしている。部長の親戚だとしても入社したばかりで仕事を教えてもらう立場ではないのかと当然のことを言ったのだが、それが気に入らなかったのか、新入社員はなんと逆ギレ。ハラスメントだとわめき散らし、俺のことを罵倒し始めたのだ。うんざりしながらもなんとかなだめ、出社するように促すと、チッと舌打ちをして電話は切られてしまう。結局その日、新入社員が会社に来たのは昼過ぎ。部署に入ってきた時も、全く悪びれる様子もない彼に、俺は大きなため息をつくのだった。しかし、これはまだほんの序の口で、新入社員は俺の想像をはるかに超える非常識な行動をとってくるのだった。あの遅刻した日から数日は毎日出勤していて、いくらかマシになっていたと思っていたのだが、なんと信じられないことに、新入社員はいきなり無断欠勤をするという暴挙に。そして本日、無断欠勤10日目。毎日何度も連絡をするが、全く音沙汰なく、新入社員と一向に連絡が取れないでいた。さすがに見逃せないと思った俺は、どうなっているんだと部長に詰め寄るが、のらりくらりとごまかしているだけで、埒が明かない。それどころか、まだ新入社員で大きな仕事もないから、自由にやらせてやれと、部長までありえないことを言っている始末だ。
そんな状態でなすすべもなく、俺はイライラを募らせるのだった。そして翌日、何食わぬ顔で平然と出社してきた新入社員に俺は一瞬驚きでフリーズしてしまうが、気を持ち直して彼に問いかけた。10日間も無断欠勤して一体何をしていたんだと聞くと、新入社員はケロッとした顔で旅行に行っていたんだと言い出した。大学卒業したら海外行こうと思っていたんだけど、遊びに夢中になってたら4月になってて、仕方ないから会社休んで行ってきただけだけど。悪びれる様子もない彼に、俺は頭を抱えながら仕事を舐めるのもいい加減にしてほしいとはっきり伝える。すると、新入社員は顔を歪めると、怒りを含んだ声で言い返してくる。俺の行動にいちいち口出すな。部長の親戚で、コネ入社の俺には文句言えないだろ。もしもこのまま逆らったら、どうなるかわかるよな。俺は動じることもなく、一体どうなるんだと聞き返すと、新入社員は勝ち怒ったような顔で、部長に頼んで俺をクビにしてやるわ、と言い出したのだ。調子に乗っていられるのもここまでだ。俺がいつまでも耐えているだけだと思ったら大間違い。今までは大学生気分が抜けないのかと多めに見ていたが、何度注意してもこの態度なのであれば、もう容赦はしない。この非常識な新入社員は、この会社から追い出してやる。絶対に許さない。俺が何も言い返さない姿を見て、新入社員は完全に勝利を確信しているようで、誰も俺に逆らえないんだと、意気揚々と高笑いをしている。そんな彼を一別し、俺は淡々と告げた。では、部長もあなたもクビですね。その言葉に、新入社員は、と、拍子抜けした表情をしている。しかし、すぐにニヤニヤ笑い始め、部長と繋がっている自分がクビになるわけがないだろと高をくくっている。部長のコネが、そんなに万能だと思っているんですか？それに、部長より社長の方がずっと偉いですよ。俺がそう言うと、新入社員はゲラゲラ笑いながら、俺を罵倒してきたのだ。いやいや、お前と部長、社長はどちらの言葉を信じると思う？立場的にも勤続年数的にも、部長を信じるに決まってるだろう。お前が社長にチクったとしても、部長が俺をかばえば、俺はお咎めなしになるんだよ。そう強気な新入社員に、俺は吹き出しそうになるのを必死に耐えて、部長もクビになるんだから関係ないとはっきり告げる。すると、そんな彼の後ろで、やりとりを聞いていたらしい部長が、驚いた顔をして、慌てて駆け寄ってきた。おい、今、部長もクビって言ったのか？どうして俺までクビになるんだよ。そもそもいくら人事部だからって、お前が勝手にクビにできるわけないだろうが。そう言って部長は何も聞いていないぞと騒ぎ立てている。そんな彼らに俺は詳しく説明してやることにした。確かに本来であれば人事については当然人事部長にも話が入ります。ですが今回に至っては部長は役に立たないどころか部長本人にも問題があると判断し、俺が代わりにお二人に伝えることになりました。俺がそう説明すると、新入社員は納得できないというようにわめき散らしている。人事部長に何も知らせず、お前が勝手にクビを決めるなんておかしいだろ。それに、俺は部長の親戚で、お前よりずっと偉いんだ。俺たちをクビにする権限なんか、お前にはないんだよ。必死にわめいている新入社員に、俺はとうとう我慢できず、ある真実を教えてやることにした。もちろん、俺が勝手にクビにしたわけではありませんよ。この人事については、社長の判断です。そして、今まで内密にしていましたが、この会社の社長は俺の父で、俺はこの会社の次期社長候補です。あなたは、今回の無断欠勤の前に、不当な理由での遅刻早退が当たり前で、勤務態度を改めるように注意しても、全く改善されませんでした。今まで俺が行ってきた指導については、洗いざらい記録して社長に報告しています。そして新入社員に部長の親戚だと言って偉そうにしていたが、社長の方が部長より立場は上だとにっこり笑いながら言ってやった。
俺の話を聞いていた部長と新入社員は驚きのあまり目を見開いて固まってしまっている。その顔があまりにもそっくりで、俺は思わず吹き出してしまった。次期社長って、お前が、社長が父親って、というか、社長に報告したって、マジかよ。そう言って慌てている新入社員に、俺は呆れながら続ける。報告するに決まっているだろう。今まで10年近くこの会社で働いてきたが、ここまで非常識な行動をとる社員は君が初めてだよ。そもそも10日間も無断欠勤をするなんて解雇になる可能性とか考えなかったのか？俺の言葉に新入社員は顔を真っ赤にして怒りながら無断欠勤なんかしていないと訴えている。まだ白を切るつもりかと聞くと、新入社員は部長に休むと伝えたというのだ。ちゃんと部長に海外旅行を計画しているから10日間休むって伝えたぞ。部長も適当にごまかしておくから行ってこいって言ったじゃねえか。それを聞いた俺は部長をきっと睨みつけ、その話は本当なのか問い詰めた。まさか暴露されるとは思っていなかったのか、部長は気まずそうに視線をそらし、どうして言っちゃったんだよとブツブツつぶやいている。その様子に事実なのかと確信した俺はあまりの横暴さに愕然としてしまう。なんでバラすんだよ。それに俺はさすがに10日間も休むのは無理だと言ったんだ。でも言うことを聞かなければキャバクラ通いしていることを妻にバラすって脅されて。呆れたことに部長はあるキャバ嬢にかなり貢いでいたようで、彼女と一緒にいるところを偶然新入社員に目撃されたらしい。当時まだ内定をもらえていなかった新入社員は部長の妻に黙っていてもらう代わりにこの会社に入社させるよう頼み込んだというのだ。部長は新入社員を入社させるため面接結果をごまかし、彼が内定をもらえるよう裏で操作していたらしい。人事部長という立場を利用して自分の悪事をごまかそうとするなんて一体何を考えているんだか。俺は悪くないと騒いでいる新入社員に俺ははっきりと告げてやった。部長も部長だが君も十分制裁を受ける必要があるよ。入社してから散々好き勝手な振る舞いをしていたけど、それも今日でおしまいだ。君みたいな人が入社したせいで他の優秀な人材が落ちてしまったのだと思うと残念で仕方がないよ。俺の怒りを含んだ態度にさすがにまずいと思ったのか、新入社員は急に手のひら返しをしてきた。でも、この会社をクビになったら困るんだよ。部長のコネでこれから出世していく計画だったのに、これじゃお先真っ暗じゃないか。それに、今更就活するなんてごめんだ。新入社員の態度に呆れながら、その様子では今までもまともな就活をしてこなかったんだろうと聞くと、新入社員は図星をつかれたようで口ごもっている。今になって取り繕おうとしても遅いよ。君の後ろ盾の部長も立場の悪用について処分が下るようだし、もう君の味方はいないだろうね。淡々と告げる俺に新入社員は青い顔をして部長に助けを求めようと視線を送っているが、部長も同じように青白い顔でガタガタと震えている。こんなふざけた人材を入社させた罪は重い。しっかり罰は受けてもらうからな。そう言うと新入社員は慌てて媚びを売ってくるが、当然俺はあっさりと突き放した。待ってくれよ。明日から真面目に働くから。だから首は取り消してくれないか。新入社員に続き、部長も首は嫌だとはめいているが、俺はお構いなしにもう決定事項だと伝える。すると新入社員と部長は、お前のせいでこうなったんだと、お互いに罪をなすりつけ合いながら罵り合っている。そんな二人に呆れながら、俺は諭すように伝えた。君は、もっと社会の厳しさに揉まれた方がいい。次は誰の手を借りることなく自分の力で就職先を見つけろ。まあ自力で見つかればいいけどな。最後にそう言うと新入社員はがっくりとうなだれてしまった。俺は言いたいことをすべて伝えることができ、すがすがしい気持ちでその場を後にするのだった。その後、すべての事実を知った社長は問答無用で新入社員をクビに。
勤怠不良を追及され、新入社員はグーの音も出ずに会社を去ることになった。それから慌てて就活を試みたようだが、常識を持ち合わせていない彼は全く歯が立たず惨敗。コネも何もない元新入社員は仕方なくアルバイトを始めるも、再び遅刻を繰り返し、またしてもクビに。今では家族からも見放されてしまい、実家を追い出されてしまったようだ。食べるために必死で見つけた別のバイト先には、こわもてでかなり厳しい先輩がいたようで、悲鳴を上げながら働いているらしい。部長の方はというと、人事権乱用として降格処分の上、地方の子会社に飛ばされることに。妻にも結局キャバ嬢にかなり高額を貢いでいたことがバレてしまい、生活費の使い込みや夫婦関係を破綻させたことを理由に、離婚と慰謝料を請求されているんだとか。こちらにもしっかり天罰が下ったようで清々した。俺の方はこの騒動で社長の息子であることが知れ渡ってしまったが、同僚たちは今までと変わらず接してくれている。社長は今まで真面目に働いていた元部長が実はクズだったことに衝撃を受けていたが、俺としては元部長の本性が分かってよかったと思う。これからもこの会社をより良くしていけるよう、やる気のある人材を見極めていきたいと思っている。私はレミ、37歳です。夫の淳が代表取締役社長を務める不動産会社に勤務しています。私は専務という役職に就かせてもらっており、夫を補佐して会社の全体的な管理業務を行っています。それ以外にも銀行で働いてた経験を生かして経理の仕事を手伝ったり、取引先と商談をしたりすることもあり、今の仕事にとてもやりがいを感じていました。そして最近、長年にわたって大口取引のある建設会社からいい用地があるので、マンションを建てないかと提案を受け、話が進んでいるところなのですが、私はこの取引先とのトラブルに巻き込まれることになってしまいます。担当者の男性が考えられないほど非常識な人物で、私は彼から人生最大の屈辱を受ける羽目になってしまったのです。この取引に関しては営業部の子に担当をお願いしていたのですが、彼女から先方から嫌がらせに困っているという相談を受けました。大切な社員を危険にさらすわけにはいかないので、私が代わりに対応することになったのですが、これが想像以上にひどい男だったのです。挨拶を兼ねて取引先の会社に出向いたのですが、受付の女性から担当者は外出中でまだ帰社していないと言われてしまいました。事前にアポは取っていたのに、どうして待たされることになるのか、正直あまりいい気はしませんでした。遅れるという連絡もなかったので、噂通りの人間だなと心底呆れました。1時間ほど経ってようやく会議室にやってきた彼は、謝罪の言葉こそ口にしたものの、悪びれる様子は全くありません。取引先社員は片手で名刺を渡しながら龍馬と名乗り、かっこいい名前でしょと笑顔を浮かべます。私より10歳も年下であるにもかかわらず、彼は終始タメ口で、社会人としての礼儀もまるでなっていません。私が担当になったことを改めて伝えると、彼はあからさまに不機嫌になりました。そういえばそういう話だったなぁと遠い目をしてから盛大にため息をついたのです。前の担当の子は若くて可愛かったのになぁと言いながら私の顔をじっと見つめると、まさかこんなババアが担当になるだなんてついてねえわと半笑いで言い放ったのです。誰のせいで担当が変わったと思ってるのと心の中で突っ込みながら、私は拳を強く握ってメラメラと湧き上がる怒りを必死で抑えました。思い当たることはありませんか？私がそれとなく尋ねても、何のこと？俺が彼女に何かしたって証拠でもあるの？としらばっくれるだけ。とぼけたような顔をしていますが、これは確信犯でしょう。確かに証拠はないのですが、彼の態度を見て確信が持てました。証拠がない以上、このまま彼と押し問答を繰り広げても時間の無駄です。私は気持ちを切り替えて自分の役割を全うするべく、今回の取引の話をすることにしました。しかし、龍馬さんは仕事の話をしている最中も気がそれることが多く、堂々とスマホに視線を落とします。私が何を見ているのかと尋ねると、彼ははぐらかす様子もなく、
今度彼女と旅行に行くんだけど、宿泊するホテルを相談中なんだよね、と LINE の返信を返しています。商談を中断してまでやる必要があるのでしょうか。仕事の話に集中してもらえませんかと言うと、彼はパッと顔を上げて、レミさんは旅行とか行くのと思い立ったかのように尋ねてきました。私も旅行が趣味なので、以前はあちこち行っていました。正直にそう答えると、彼は、マジで俺たち気が合うじゃんとテンションを上げ、旅行の話を始めたのです。旅行が趣味なんてバカ正直に言うんじゃなかった？私の後悔をよそに、彼は旅行話に一人花を咲かせます。つい最近行ったという沖縄旅行は特に楽しかったらしく、自慢話にも熱がこもっていました。これは内緒なんだけど、特別に見せてやるよと頼んでもいないのに、旅行先でスカイダイビングなど激しめのアクティビティを恋人と楽しむ写真を見せられたのです。内緒という言葉に引っかかりを覚えましたが、余計なことを聞くとさらに話が長引きそうだったので聞き流すことにしました。話を聞く限り、ここ数ヶ月で全国各地を旅行してるみたいですが、一会社員がそんなに頻繁に休みが取れるものなのでしょうか。頭の中にいろいろな疑問が生まれましたが、言葉には出さず、適当に相槌を打って彼の話が終わるのを待ちました。彼は楽しげに話を続けていましたが、次第に、レミさんはどうせ近場にしか行ったことないでしょ？どうせ節約ばっかりの貧乏旅行でしょ？と言って、私をけなすような発言をところどころに挟むようになっていきました。何も知らないくせに、どこまで人をバカにすれば気が済むのでしょうか。我慢の限界を迎えた私は、もういいですか？時間も有限なので仕事の話をしましょう、と語気を強めて彼に言ってやりました。すると、これまでににこやかに話してた彼の態度が急変したのです。自分のことしか考えていない彼は、私に話の腰を折られたことがよほど気に入らなかったらしく、とんでもない暴挙に出たのです。突然激高した彼は、うるせえな。下請けは黙って俺の話を聞いとけばいいんだよと怒鳴り、飲みかけのコーラを私にぶっかけたのです。状況が把握できるまで数秒かかりましたが、私はコーラまみれのまま、下請けってどういう意味ですか？と、やっとの思いで彼に質問を投げかけました。今回のマンション建設の件は、うちの会社からあんたたちに話を持ちかけてやったんだ。つまり、仕事をやった俺たちの方が立場が上ってこと。彼はそう言って、よくわからない理屈を振りかざし、得意げに鼻を鳴らしました。さらに、上に歯向かうような態度のでかい下請けとは取引しない。1億円の契約は白紙だと、腕を組みながら高らかに宣言したのです。彼にそんな権限があるようには到底思えないのですが、自分が優位に立っていることが快感らしく、下請けのゴミは文句言えねえよなと勝ち怒った笑みを浮かべます。まさかここまで失礼な上におつむが弱い人だとは思いませんでした。私の怒りはとうとう爆発し、わかりました。では、テナント契約は打ち切りで、という言葉を皮切りに彼への反撃を開始したのです。え？龍馬さんが疑問の声を上げましたが、もう何もかも手遅れです。私は彼を正面から見据えてこう言いました。御社の社長と弊社の社長を呼びますので、この件に関しては腰を据えてじっくり話し合いましょうか。私はスマホを取り出して早速電話をかけます。龍馬さんはわけがわからないといった様子で、どういうこと？と引きつった表情を浮かべます。私はそんな彼を無視して、まずは取引先の会社の社長に連絡を入れました。簡単に事情を説明すると、社長は出かけ先にもかかわらず、予定を繰り上げてすぐに戻ると約束してくれました。幸い、夫も今は会社にいるらしいので、すぐに駆けつけてくれるそうです。この男から受けた屈辱は、倍返しにしてやるわ。その鼻をへし折って、自分の立場を分からせてあげましょう。やれやれ、覚悟はいいってことね。もう容赦しないわよ。役者が揃うまでまだ少し時間がかかりそうなので、混乱している彼に種明かしでもしながら彼らの到着を待つことにしましょう。おい、テナント契約ってどういうことだよ？混乱のあまり声を荒げる龍馬さん。
彼の様子を見るに、私たち会社同士の関係については何も把握できていないようですね。私は、本当に知らないんですかと言って焚きつけるように尋ねました。あなたの会社が入っているこのビル、うちの自社ビルなんです。私がそう説明すると、彼は、自社ビルと間髪入れずに聞き返してきました。このオフィスビルはもともと義父が持っていた不動産でした。夫が義父の後を継いで社長に就任した際に一緒にビルも引き継いだのです。義父の代からこのビルのワンフロアを龍馬さんの会社に貸しており、共存共栄で長年助け合ってきたという話はよく聞かされていました。私たちには上も下もなく、あくまで対等な関係だと思っていたのですが、この社員のせいでそれも崩れつつあります。そうだったのか？彼はようやく合点がいったようで、納得したようにそうつぶやきました。そして同時に事の重大さに気がついたらしく、テナントの契約打ち切りはさすがに困ると言って焦り始めたのです。社長はこの一等地に立つビルに会社を構えるからこそ信頼を得られるんだといつも口を酸っぱくして言ってたんだ。俺らのせいでテナント契約打ち切りなんてことになったら。彼は顔を青くしながら早口で一気にまくし立てました。ああ、そうですか。でももう遅いですよ。何も知らないあなたが悪いんでしょ。私はそう言って突き放すと、彼は、そんなと震えた声を出し頭を抱えました。すると夫が息を切らして会議室に入ってきました。夫は甲羅まみれの私を見て目を見開くと、呼ばれてきたのはいいが、これは一体どういう状況だと言って私に視線を向けます。私は甲羅まみれのスーツのジャケットを脱ぎ、夫に持ってくるよう頼んでいたスタッフ用の上着に素早く着替えました。そして彼に下請けだと馬鹿にされてコーラをかけられたのよと言って龍馬さんから受けた仕打ちを報告したのです。話を聞いていくうちに夫の顔はみるみるうちに歪んでいき、最後には顔を真っ赤にして怒りをあらわにしました。うちの妻になんてことを、どういうつもりだ。夫が声を荒げると龍馬さんは小さく悲鳴を上げて体を縮こまらせます。夫は体格がいい上に顔が怖いので初対面の人にはよく怖がられるのですが、今回ばかりはそれが役に立ちました。ガタガタと震えながら龍馬さんは、妻ってことはレミさん社長夫人なの？派遣のおばさんじゃねえのかよと小さな声で言いました。独り言のつもりだったのでしょうが、夫の耳にはしっかり届いており、どこまでも失礼だな君は。妻は専務で私の右腕でもあるんだぞと呆れ返った様子でため息をつきました。さらに夫は私にコーラをかけたことに対しても慰謝料を払ってもらう必要があるなと真顔で彼を問い詰めたのです。夫の話を聞いて龍馬さんの顔はさらに青ざめていきました。いや、そこまでしなくても、ちょっとした冗談ですって。彼は言い逃れようと必死でしたが、夫は自分の言ったことを撤回する気はないらしく、一切動じません。するとそこにようやく待ちわびた人物がやってきました。社長は血相を変えて会議室に入ってくると、私と夫に対して勢いよく頭を下げたのです。この度は誠に申し訳ありませんでした。自分の会社の社長が平謝りする姿を見て、龍馬さんは自分の行いがいかに間違っていたのかを痛感したらしく、顔中の筋肉を引きつらせています。おい、何突っ立ってるんだ。お前も謝れ。と社長に謝罪を促されても、彼は動揺のあまり思考を手放しているのか、人形のようにその場に立ち尽くしています。社長は彼の謝罪を待つ時間も惜しいようで、テナント契約の打ち切りの件はどうか考え直してくださいと私たちに懇願してきました。私はひとまず社長を落ち着かせて龍馬さんについての疑問点を尋ねることにしました。これまでの言動を見るにあまりにも仕事に対する姿勢が悪すぎて本当に社会人なのかと疑いたくなるレベルです。入社して間もないのであれば仕方がないと納得できるのですが、どうやらそういうわけでもないみたいです。社長は、いえ、実はお恥ずかしい限りなんですが、龍馬は私の甥っ子でして、入社して5年は経ちます。
と何とも言えない表情を浮かべます。5年でこのレベルか。心の声が思わず漏れ出しそうになりましたが、社長の手前口にするのはやめておきました。社長はさらに、ただ、彼は持病のヘルニアが悪化して半年ほど休職していまして、復帰したのは最近なんです。と言って彼に視線を向けます。半年も休んでいれば把握していないことがあっても仕方がないですが、ブランクを埋めようと彼が努力した形跡は全く見られないので、やはり本人に大きな問題があるのでしょう。恐縮した様子で話す社長を見ながら、私はふとした違和感に気がつきました。半年間、持病のヘルニアで休職？私は社長の言葉を反芻しながら考えます。ついさっき嫌というほど旅行の自慢話を聞かされましたが、彼は休職中にあちこち旅行へ行っていたということでしょうか。しかも彼が本当に腰痛持ちならアクティビティを楽しむなんてできるはずないのでは？私は真相を確かめるべく、社長、龍馬さんはつい最近沖縄旅行に行っていたそうですよ、と話を切り出しました。その途端、彼はビクッと肩を揺らして激しく動揺し始めたのです。沖縄？そんなまさか。と社長は信じがたい様子。なので私は先ほど彼から沖縄旅行に行った写真を見せてもらったことを伝えました。腰に負担がかかりそうな派手なアクティビティを平気な顔で楽しんでましたよ。そう付け加えると社長の眉間のシワがどんどん深くなっていきます。お前まさか嘘をついて仕事を休んだっていうのか。社長はそう言って彼に詰め寄りました。彼は休職中も給料を受け取っていたらしいので、これが仮病だったとなると大問題です。違うよ。本当にヘルニアだったんだって。信じてくれよ、おじさん。龍馬さんは慌てて弁解を始めます。やはり私が感じた違和感は間違っていなかったようです。彼には仕事をずる休みしているという自覚があったので、旅行の写真を内緒だと言って私に見せたのでしょう。すべて彼の浅はかさが招いたことです。彼は会社に提出した診断書を偽造している可能性もあります。仕事を休みたいがために偽装工作を働く会社員がいるという話を聞いたことがあります。と、私が社長に進言すると、龍馬さんが食ってかかるように、そんなことするはずないだろう、と私の言葉を遮りました。社長は彼を横目で見ると、いや、お前の言葉は信用できん。と言って、受け取った診断書を改めて確認すると宣言しました。社長はようやく甥っ子の本性に気がついたらしく、定職に就かないお前に同情して、この会社に入れてやったが、私の判断は間違っていたようだな。と言って肩を落とし、後悔の念に苛まれています。まさか俺、クビじゃないよね。龍馬さんは社長に追いすがるように尋ねましたが、これからお前の処分を決める。身内だからって甘やかすつもりはないからな。と、きっぱりと言い放ち、会議室を出て行ってしまいました。そんな。龍馬さんは力なくその場にへたり込みます。私は、社長の甥っ子っていう立場に甘えてたんでしょうけど、それももう終わりですね。自分がしたことの責任はしっかり取ってくださいね、と言ってやりました。彼は悲惨な未来が見えているのか、絶望の表情を浮かべていましたが、そんな彼を放置して、夫とその場を後にしました。その後、龍馬さんのとんでもない一面が次々と明らかにされました。彼はいろいろな会社の若い女性社員に言い寄り問題になっていたようで、社長に連れられて謝罪行脚に出ることになったのです。ちなみに、このことが本命の恋人にもバレてしまい、あっさり振られてしまったそう。さらに、診断書もやはり偽装だったことが判明し、休職期間に受け取っていた給料は全額返済する羽目になり、罰として減給処分を言い渡されました。しかし、この件が社内に知れ渡ってしまい、周りからの冷たい視線に耐えきれず、龍馬さんは結局自主退職する羽目になったとか。さらに、私にコーラをかけた件で発生した慰謝料を一括で支払った後、貯金も底をつき、何もかも失った彼は実家に出戻ったと聞きました。しばらくは実家を頼って堕落な毎日を送っていたそうですが、呆れた両親から家を追い出されてしまったそう。
その後、彼がどうなったかは知りませんが、ろくな人生になっていないことだけは間違いないでしょう。一方の私は相変わらず忙しい毎日を送っています。龍馬さんが退職したことで契約白紙の件はなくなり、社長からの謝罪を受け入れた私たちは現在も変わらずテナント契約を続けています。いろいろありましたが、今のところ仕事は順調ですし、夫や子供たちとの関係も良好で何も言うことはありません。これからも母親として会社役員として誰かの役に立てる存在であり続けたいと思っています。では皆さん、ごきげんよう。最後まで見てくれたあなたが